いや疲れましたね。追いつき症候群わかんないけど、あ疲れちゃった。練習したかったんだけどできない。この間ピアノ始めたから、大人が始めるピアノの小話をしたいと思います。大人の趣味としてのピアノすごくいいなって思いました。繰り返し練習とかは集中力養うなって思います。単純なことだけど日常生活でとっても役に立ちます。今日あった心配事とか嫌なこととかからちょっと頭を離して没頭するっていう時間が取れることもすごくいいと思います。なんか私普段から筋トレしてるんですよ。だから結構ピアノの練習いっぱいできたんですよね。長くできて、でも全然長くやればいいってもんじゃないっていう、効率よくやった方がいいと思うんですけど、効率とかけ離れた、なんていうの、練習するっていうこと自体体がバキバキになることだから、筋トレしとくといいと思いました。肩筋とかつけとくとたくさん練習しても割と大丈夫だし、あと分かんない記号とかばっかりなんで、その都度 YouTube で調べられるんでとても助かるし、あとはこれ楽譜の写真を撮ると演奏してくれるっていうアプリがあるんです。すごい便利な時代になって、そういう便利なものの力を使って私の趣味をさらに充実させるため、そうするためにやっぱりもうちょっと楽譜読めるようにならないと話にならないんで、ちょっと練習したりとか読む練習をしてる。これをゲホゲホ、変音記号が私は読めないから練習するんですけど、ソソミソドファレシシ、答えを見て、ソミソドファレシシ、合ってるってやるんですよ。次ドソソファド、こういうことやってます。幼少期にピアノ教室に通わせてもらって、私が得たものは恐怖と劣等感、自己嫌悪っていうか、なんて自分はできなくてダメな人間なんだっていう記憶を結構強く強烈に植え付けた時期だった、何のための習い事かっていう話ですよ。やっぱり子供ってすごい個体差、個人差がすごいあるから見極める必要がありますよね。私みたいなアホの子供は取り扱い注意ってことで、今はこう発達障害とか理解が深まってるじゃないですか。だからないと思うけど、幼少期の教室行ってよかったことももちろんあって、リズムの練習させてもらったのは覚えてるんですよね。四分音符とか八分音符ですか、たたあとかたんたん、これはたんたんですとか、たあですとか、そういうのを一緒にやってもらった優しい先生についてた時もあったんで、それだけはすごい本当に今役に立ってるし、よかったと思いますね。ありがとうございます。でもそれを子供の頃やってなくても、今 YouTube がすごい充実してるから、そういう練習してくれる先生がいっぱいチャンネル持ってるから全然できそうです。高校ぐらいになってからまた自分でちょっと始めて、自主的、自分の意思で始めた練習だから、そっちの方が随分上達したなとは思います。まあそれでも別に楽譜は読めなかったんで、全部暗記して暗記してっていう状態、楽譜を読もうっていう気はなかったんですけど読めよっていう話読めないんですよね。別に嫌いじゃなかったんだと思います。あと思ったのは、楽譜っていうのは本に印刷を、記号とかなんか図を印刷してあるだけのものなんですけど、それが意味を持って、メロディーを持って、リズムを持って曲になるっていうのが本当にすごいなって思って、人間ってすごいなって思いました。そういうわけで
子供の頃ちょっとだけピアノをやらされてたけど、できなくて大人になってからまた始めたピアノの話をしてみました。ああ、できなかったな、嫌だったなっていう記憶を、そうじゃない、楽しかったって、今大人になってから自分の意思で書き換えている状態です。すべてにおいてそうです。このチャンネルやってること自体が私はそういうためにやってると思ってる。で、今でも、いろんな楽器がある中でピアノの音がダントツで好きだなって思います。はい、それではまたありがとうございました。